日は済んだもんなのだ。今日もスペイン語のみでスペイン語の勉強を始めるのだ。前回の学びを振り返るのだ。前回はスペイン語の品詞の種類と形容詞の使い方の一部を学んだのだ。形容詞については名詞を後ろから修飾することと修飾する名詞によって語尾が変化することを教わったのだ。今日教わりたいことはこちらなのだ。前回に引き続き形容詞の使い方を教わりたいのだ。前回は色、大小、感情の単語例まで教わったのだ。今回はその続きとして他の単語例を教わりたいのだ。また余裕があれば比較級について教わりたいのだ。これらを目標にチャット GPT 先生と会話を進めていくのだ。チャット GPT 先生、よろしくお願いしますなのだ。本シリーズをご視聴いただく際の注意事項なのだ。それでは勉強を始めていくのだ。前回教わることができなかった4つの分類について今回は教わるのだ。Cantidad. Dice cuánto. Mucho, poco, varios. 無知よは多い、たくさん、ポコは少ない、少しのような意味だと以前教わったのだ。クアントをいくつのように疑問詞と予想していることも踏まえると、カンティダドは数量に対応していそうなのだ。バリオスも数量に関係しているか確認するのだ。Varios. Algunos. Más de uno. Cantidad no exacta. 英語のイグザクトっぽい単語があるのだ。正確な数はわからないけど、1より多い数と説明していそうなのだ。いくつかっぽい意味と予想するのだ。Tengo varios libros. Hay varias personas. いくつかの本、いくつかの人という例のようなのだ。数量という分類には当てはまりそうなのだ。ただ、語順が気になるのだ。名詞の前にバリオスが置かれているのだ。そういえば、ムチヨやポコも名詞の前に置かれていた気がするのだ。語順については、もう一度考え直す必要がありそうなのだ。ただ、ひとまず形容詞の分類の勉強に戻ることにするのだ。Forma. Dice la forma. Redondo, cuadrado. 正直、意味が全然予想できないのだ。例として出てきた単語の意味を聞くことで推理したいのだ。Cuadrado. Forma de cuadrado. 4 lados, 4 esquinas. 説明に4が使われていることと絵文字から考えると四角を表していそうなのだ。例文の絵文字が皿、箱っぽくて四角という予想に当てはまりそうなのだ。Redondo. Forma de círculo. Sin esquinas. 四角に4つ含まれるエスキナスがないと説明していそうなのだ。丸であれば辺や頂点がないので当てはまりそうなのだ。例文の絵文字がボール、皿っぽくて丸という予想に当てはまりそうなのだ。四角、丸に共通することから考えるとフォルマは形っぽいのだ。Edad. Dice edad. Nuevo, viejo. 誕生日ケーキ、ニューの絵文字があることから年に関わっていそうなのだ。この予想が合っているか意味の対比を聞くことで確かめるのだ。Nuevo versus viejo. Hablan de edad. Nuevo, poco tiempo reciente. Viejo, mucho tiempo antiguo. 英語のリーセント、アンティークっぽい単語があること、少しの時間、たくさんの時間と説明されていそうなことから新しい、古いという対比のようなのだ。新しい、古いに共通することから考えると枝は年、関連っぽいのだ。Origen. Dice de dónde. Español, japonés. スペイン、日本、どこが説明に現れているので、国、地域に関係していそうなのだ。これでようやく形容詞の分類を知ることができたのだ。Si quieres,
Puedo enseñarte orden de adjetivos muy importante. 形容詞の順序について教えてくれそうなのだ。クリックして教えてもらうのだ。Orden de adjetivos. En español, normalmente. Nombre adjetivo. 基本的には名詞の後ろに形容詞を置くという語順であっていそうなのだ。Con varios adjetivos. Orden, común. Nombre, opinión, tamaño, color, origen. 形容詞が複数並ぶ場合の語順もどうやら決まっているようなのだ。Excepción antes del nombre. Algunos adjetivos pueden ir antes. Cambia un poco el significado. 名詞の後ろだけでなく前に置くことができる形容詞も存在するようなのだ。意味が少し変わるみたいなのだ。Si quieres, puedo enseñarte. Cómo cambia el significado. Grande versus gran, viejo. その意味の変化について教えてくれそうなのだ。意味の違いについて教わりたいのだ。Grande, gran. Una casa grande. Tamaño grande. Una gran casa. Muy buena, importante. 名詞の後ろに置かれる場合はグランで、前に置かれる場合はグランになるようなのだ。名詞の後ろに置く場合は大きな、前に置く場合は良い、重要なのような意味っぽいのだ。Viejo. Un coche viejo. Antiguo, edad. Un viejo amigo. Amigo de hace mucho tiempo. ビエホは名詞の後ろの場合は古い、前の場合は多くの時間を過ごした友人、昔からの友人を表していそうなのだ。Pobre. Una persona pobre. No tiene dinero. Una pobre persona. Da pena triste. ポブレの意味を知りたいけど、ディネロ、テナ、トリステの意味がわからないので予想できないのだ。まずはディネロの意味を教わるのだ。Dinero. Moneda, billetes. Para comprar cosas. 絵文字から物を買うためのものと説明されており、お金を表していそうなのだ。続いてペナの意味を教わるのだ。Tengo pena. Estoy triste. ペナを持つことはトリステであることみたいなのだ。トリステの意味を教わるのだ。Feliz. Triste. フェリスの反対の意味っぽいのだ。トリステとフェリスの対比を教えてもらうのだ。Triste. Emoción negativa. Feliz. Emoción positiva. トリステはネガティブな感情、フェリスはポジティブな感情っぽいのだ。ひとまず、悲しい、嬉しいと予想しておくのだ。この内容を踏まえてポブレの意味に戻ると、名詞の後ろに置く場合は、お金がない、貧しい、前に置く場合は、悲しいを表していそうなのだ。Cierto. Una cosa cierta. Verdadera. Una cierta cosa. Alguna no específica. シエルトが名詞の前に置かれる場合は、特定のものでないもの、とある、を表していそうなのだ。後ろに置く場合については、ベルダデラの意味を知る必要があるのだ。時々見かけた単語ベルダと関係していそうなのだ。ベルダの意味を教えてもらうのだ。Verdad. Algo real, correcto. No es falso. 本当のこと、正しいことを表すようなのだ。シエルトを名詞の後ろに置かれる場合、事実の、ぽい意味のようなのだ。Único. El libro único. Solo uno. Mi único amigo. Solo uno, énfasis emocional. ウニコは名詞の後ろの場合は一つの、前の場合は一つの強調、たった一つのを表していそうなのだ。Después, significado literal. Antes, significado subjetivo emocional. そっくりな英単語から推理すると、形容詞が名詞の後ろに置かれる場合は、文字通りの前に置かれる場合は主観的、感情的、内味になるようなのだ。
確かに古い一つの和文字通りの意味、昔からのたった一つの和主観的感情的な意味という説明はしっくりくるのだ。最後に数量を表す形容詞は例外的に名詞の前に置かれるというルールがあるか確かめるのだ。Cantidad adjetivo determinante. Normalmente va antes del nombre. 基本的には名詞の前に置かれるみたいなのだ。Pero, excepción. En algunos casos, si aparece después más literario o especial. Menos común. 名詞の後ろに置く場合も存在するけど、例外的であり、一般的ではなさそうなのだ。形容詞の位置について一通り教わることができたのだ。今日はここまでにするのだ。今回の学びを整理するのだ。形容詞が表す意味による分類を教わったのだ。また、形容詞の位置についても教わったのだ。基本的には名詞の後ろに置かれるけど、数量を表す形容詞は名詞の前に置かれるようなのだ。また、名詞の前後どちらにも置くことができる形容詞も存在し、置く位置によって意味が少し変化するようなのだ。本日の勉強は以上なのだ。引き続きスペイン語の勉強を頑張るので、応援してくれると嬉しいのだ。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録と高評価をよろしくお願いします。